度は第1回東京国際スポーツ医学イノベーションフォーラムにてシンポジウムの機会をいただきありがとうございます。私に与えられたテーマは血管内カテーテル治療ということで、まあ、スポーツの、アスリートだけでなく、まあ、愛好家の方にとってもやはり、繰り返しの運動に伴う痛みをどういうふうに管理するかというのはまだ、これから、イノベーションが必要な分野だと思っています。そのような分野でさまざまな治療法がやはり、その方たちに、あるべきだと思いますが、そのうちの一つとして、そのカテーテルの治療というものも、なんとかお役に立てないかということで、今まで、やってきました。今回は、そのようなまあ、データを、お示ししながら、どういった形で役に立てるかというのを、まあ、他の治療とともに議論できればと思って楽しみにしております。このような機会をいただきありがとうございます。皆さん当日、よろしくお願いします。再生すると思うんですけど、パテラのところにやはり、通常では見られないような、まあ、病的な、まあ、新生血管と呼んだりしますけど、まあ、こう汚く見えて、で動脈から造影剤を入れた、造影剤がですね、もうあっという間に静脈に帰っていくという、まあ、マイクロシャントが多数存在するというふうに私たちは考えていて、まあ、組織学的にもそう証明されてますけれども、マイクロシャントを伴った血流、を呈しています。でゼルボの患者さん今 4人連続でお見せしますけれども、大側上下に非常に、まあ、血管に飛んでいて、まあ、あっという間に静脈に返ってしまう、血流を含んでいます。でこれがやはり、病的意義があるんだということが私たちのこう、仮説であり立場です。でこれに対して、チレナム、先ほどのチレナムを投与する。これ投与前で投与した後という形で、異常な血管を減らす。